今日は人生で最高の記念日になるだろう。達也、私たちやっと夫婦になれるんだね。そう、俺とリカは3年の交際を経て今日婚姻届を提出しに行く。7年前、俺は元カノと別れる時揉めに揉め、この間までリカともども嫌がらせを受けていた。しかしなぜかはわからないが、最近急に嫌がらせがなくなり、俺たちはようやく結婚することを決めたのだった。お願いします。すみませんが、この婚姻届はお受けできません。え、何か不備でもありましたか？いえ、不備というか、勝也様はすでにご結婚されているようなので。は？勝也、どういうこと？この状況、私の他に女がいたってことよね？隠してたの？意味わかんない。なんで他の女と結婚してるの黙ってたのよ。よくそれで私と結婚しようなんて思ったわね。いや違う、俺だってわからないんだ。すみません、本当に意味がわからないんですが、その相手は誰ですか？多分何かの間違いだと思います。工藤のり子様ですね。いや誰ですか？勝也、ちょっと誰なの？のり子って一体何がどうなってるのよ。何か思い当たる節とかないわけ？本当に何も思い当たることなんか。そういえば数ヶ月前、免許証が数日間だけ行方不明になっていたことがあった。その免許証はあの女に盗まれていたとか。そうだ、あの女ならやりかねない。俺は急いで電話をかけ始めた。はい、もしもし。勝也、電話くれるなんて嬉しい。お前とんでもないことしてくれたな。次俺たちに何かしたら警察に届けを出すって言ったよな。いきなりどうしたの？そんなに怒っちゃって。ふざけんな。お前俺の免許証盗んだだろ。工藤のり子って誰なんだよ。なんだ、あんたたちもう婚姻届出したの？指輪渡してから結構すぐ出したんだね。え、なんでそれを知ってんだよ。いいから教えろよ、誰なんだよ工藤のり子って。勝也とは何の面識もない人、私のいとこよ。俺はその後どうやって偽りの婚姻届を作成したのかを聞き出した。遡ること数ヶ月前、勝也のうち、いつになったらあのリカとかいう女と別れんだよ。は？指輪？嘘でしょ、なんなの。いつか私をよりを戻すだろうと思ってたのに、結婚しようとしてるなんて。もうこれを使うしかなさそうね。お前、まさかその髪って。そうよ、ほんとバカね、勝也って。俺は愛からその話を聞いて、今の今まで忘れていたその髪のことを思い出した。でもこれをどうやって理科に説明すればよいのか。いや、これは変な言い訳をせずに正直に話すしかない。で、工藤のり子って誰だったの？どうやって婚姻届を提出したって？のり子ってのはあいつのいとこらしい。自分の名前を書くとバレた時にヤバいと思って、勝手にいとこの名前を使ったって。何それ、こと平気でしちゃうとか頭狂ってんの？俺たちを結婚させまいとそんなことまでするなんてな。それで婚姻届はどうやって作成したの？勝也のハンコとか証明書とか必要よね。うん、それが俺とあいつ結婚寸前で別れたって言ったじゃん。あいつの浮気のせいでさ。その時実は婚姻届俺の欄だけ書いて渡してたんだよね。え、そうなの？じゃあその時の婚姻届を使ったってこと？そうらしい。それで数ヶ月前なんだけど、数日間だけ免許証なくしてたことがあってさ、多分合鍵とか作られてて俺の部屋から盗んだんだと思う。それを使って婚姻届提出したってわけね。本当に許せないわ。ごめん、昔の婚姻届のことも免許証盗まれたのも全部俺のせいだ。俺がもっとあいつのこと早く警察に届けてれば。もう怒ってしまったんだから仕方ないわよ。とにかく今からでも行きましょう、警察に。その後、愛のことを警察に通報した俺たち、不正に提出された婚姻届は無効にできることも教えてもらった。理科には散々迷惑をかけ、振られても仕方ないと思っていた俺だったが、俺、なんて言ったらいいか。いいって、もう今度こそこれを正式に提出して夫婦になりましょう。
こんなダメな俺と結婚してくれるリカには一生頭が上がらないなと思った。予期せぬことが起こった時こそ夫婦の進化が問われるだろう。バイマンガレリア。皆さんこんにちは、レリアです。最後まで見てくれてありがとうございました。今日の動画はいかがでしたか？コメント欄より動画の感想をお待ちしてます。チャンネル登録もしてもらえると嬉しいな。それではまた。